今回のテーマは守備。守備といってもいろんな角度から守備の話はできるので、今回はゾーンという言葉をキーワードにして説明します。ゾーンとは一人一人が自分が立っている周りを責任を持ってしっかり守ることではありません。キーパー以外の7人でエリアを守ります。相手をゴールに近づけないようスペースを補完し合う戦術がゾーンディフェンスです。ゾーンディフェンスで大切なことは味方選手の共通意識です。同じ意識を持って、特にこの動画のオレンジのエリアに相手を入れないようにします。このエリアに入られてしまうと失点のリスクが高くなります。ではここからゾーンディフェンスの説明を始めます。ポイントは選手間のスペースを作らないようスライドをします。サッカーはいかにスペースをこじ開けて相手を突破するかがポイントになります。そのため守備にとっては選手間のスペースを空けないことが大切です。この場面、中にいる選手にボールが渡ってしまうと危険なエリアに相手の侵入を許してしまいます。極端なことを言えば、相手が試合終了までサイドチェンジをし続けたらこっちは失点はしません。それでも相手に危険なエリアに侵入されたら集団で囲い込んで一気に相手のボールを奪うようにします。ゾーンディフェンスはチーム全員が同じ考えで守備をする守り方です。一人一人が勝手な動きをすると相手にスペースを突かれ失点につながってしまいます。この場面だと一人の選手のスライドが遅れています。そのためそこにスペースができて相手にそのスペースを突かれ失点につながりました。一人のスライドの遅れが守備組織を崩してしまった場面です。このようにマンマークではなくゾーンを守る守備の場合、一人一人がスペースを空けないよう意識して相手にプレッシャーをかけ、こぼれ球を奪って攻撃に切り替えるようにしましょう。今回はゾーンディフェンスというスペースをポイントにした観点から守備を説明しました。次回は数的優位という相手と味方の数の比較という観点から守備を考えてみます。よければいいね、チャンネル登録お願いします。